学生さんの役に立つ学割ヒーローズ。初恋か。初々しい恋を応援。好きです。お前が言うな。アイドル志望か。おい若い夢を応援。こうか。腹減ったのおでん。腹ペコ部員を応援熱々じゃ。差し入れの癖と学生を応援する料金なんや。1年間2ギガ900円ソフトバンク学割。学割最高じゃ。青春だな。